でも、お医者さんがこうやって、お医者さんもね、まだ有効的というか。有効的だよね、もう全然。恋はね、恋は普通の女性の声の、まあ、今で言うと45から50ぐらいの、声。説明しました。嫁いできた時10代のはずだから。嫁いできた時10代とか。声がだから不思議なんやて俺が。若いって言ってたやん。はい。だけど声が40、35とか40みたいな。でもこうやって探ってるんですけど、申し訳ない、コメントにあった男の子は見当たりません。で、一応浅井さん、旦那さん、はい、に問いかけたけど何も言いません。その答えは一切出ませんでした。おお、はい、どうしよう、ここではないみたい。目をそらすぐらい言いたくないみたい。それに触れるなというような。まあなんでしょうね。まあ、確かにな。なんで、その男の、あ、待った、言うな。知っとる。あ、言わない方がよろしいですか、浅井様。はい。言うなって、喋るなって、俺に。過ぎたことじゃ。やっぱ戦国の人ってなんかメンタル違えな。時代なのかもしれないけど。言うなって言われてんねん。軽いぞ。お主軽いぞ。軽率すぎる。昔に軽率って言葉あったの？日本語です、軽率は。はい。お主は軽率すぎるって。口が。はい、申し訳ございません。そうだね、うわ、うん、そうだ、うん、うん、くそ、言いたいけど言えねえ。手が届きません。今日やばいな、俺変な薬やっとんかな。おいちさんの娘とすごい仲良くなったんだけど。今の現代の人って言葉が違う、喋り方が違うんだ、違うのねっていう。ああ。うん。それと、今こんなような服。服とは言ってない。着物っていうか。うん、そういう衣装なのでしょうか。俺はジャージだからなんていうのワンチャンあれな気もするが。これ。そう、今はこんな風ですね。着物は決まったそういう形式のある場でしか着ない感じですね。したことねえし俺。なんかこうやって喋るのが初めてなんだって。ほぼほぼ400年500年だけど、初めてか。父上が今喋ってたから私たちも喋りたいんだって。すごい優しい丁寧な言葉なんよね。ゆっくり喋る子たちだね。もっと早く喋りゃいいのに。多分その偉い人とかに喋るようにちゃんと大きな声でハキハキと喋るようにってあれなんでしょ。日本語じゃないの？日本語なのこれって。日本語だと思いますよ。変な日本語。マジでとかメンタルなんていうの違うなとかそういうさ、それと一緒だと思うよ。当時そんな言葉ないよっていう。なんかね、なんか聞いたことねえような喋り方。ああいうドラマとかにあるような喋り方でもない。どういうふうな？要は何々であるぞとかそういうなんかさ。
いや、朝だ、朝、その店主、朝、朝、はい、はそんな、そういう喋り方じゃない。今風っていうか、その今風でもないのか。お主たちはとは言う。ああ、はいはいはい、うん、おのおの方っていうかなと思ったら、お主っていう、なんていうか、やっぱ時代劇チックな言い方だな。そのだけど、あとは騒がぬようにぬを使うな。騒がぬぬとかぬ、ああいらぬとか、そういうなんか、ああいう、やっぱり、うん、時代劇だ、時代劇だ。騒ぐではないと、騒ぐのではないと、ならぬ、ああ、うん、騒ぐでない、騒いではならぬ、はい、場所ではない、うん、ようわからん、騒いでねえ。そうね、あのはしゃいでるの俺だけな気もする。俺はあなたたちの大ファンなのですよ。あ、ファンわかんねえか。ちょっと待って。待っとけ、今よ。どう伝えていいかがわからんもんで、今説明してあげてやる。尊敬してるとか、その、なんだ。ゲームっていう言葉を知らないもんで、書物でいいよ。その実際そういう書物も読んでるから。今あの、はい、ゲームというよりも、まあ変な話、今のこの時代で、はい、戦を使った、うん、遊びがあるって。サバゲーかな、というものが流行ってますっていうのを、流行ってるっていう言葉も知らない。だから栄えてると、はい、そしたら戦を遊ぶじゃと不謹慎だって言って、あのその不謹慎なものが遊びになるぐらい今の世の中平和になったんです。少なくともこの日の本は。ああ、そっか。ちょっと考える俺。どうしようかな。カメラも止めれんもんな、これ。カットはできますか。カット。どうしようかな。悩むな。何、カメラに載せにくい話っていう話、それは。あかな、ちょっと待っとけよ。あ、だから頭痛がすごいひどい、頭痛がひどいな。シャッターの、うーん、でもな、なんか約束しました、わかりました、はい、皆さんちょっと、まあ嘘か本当かっていうのは、まあそちらで決めて、勝手に決めてください。ちょっと待ってよ。どうしようかな。すげえ嫌だ、悔やむ。そっか、でも。
今俺をどう映っとる、カメラでも撮ってちょっとごめんね。よいしょ、ライトこっち向けといてもいいし、あ、ライト向けんでもいい、シャッターだけ消しといた方がいいね。いや、一回シャッターだけ押してみて、ちょっとだけ。うん、俺を狙ってな。あ、今俺の周りどうなってる。オーブか何か映ってる。一つオーブ、いや映ってるのか、いやそんな感じしませんが。そう、これオーブだったりする。この辺にオーブ映ってるね。来たな。あ、これ、あ、これ映ってるわ。はい、あ、来たな。それがよし、オッケー、オッケー。俺も撮るか、これ。なんかもう何枚か撮った方がいい？うん、撮った方がいい。映らんでな。俺もうすらとしかもう見えとらんで。もう映っとらんやろ。うん、だろうな。俺もう無理。無理、俺もう無理。かっちゃんが、かっちゃんが それは何の圧力？周り、周りを映せ、映せ、映さぬか。こっち側も、主にお城の方面？カメラ撮ってみて。よいしょ。痛いよ。膝が痛いけど立ち上がる。オーブ映っとらへん。オーブじゃない。何オーブじゃなくて何。あ、いたいた、オッケーオッケー。何、あのちょっと待ってね、うん、今それで、うん、3枚目撮ったやつね、それが。でちょっとあの左にやってみてください。ほらまあ、そう、影が手じゃない、俺の手だったら手を切る。あ、やっぱそうか。はいはい、ダメだ、ごめん、ほんとごめんちょっと待ってね。これがそうです。これがあなたが今見てるものです。今の現状がこれです。何、今の現状がこれですって。約束した。うわ、はい、あ、約束したの、今取引したの。何を。あ、ちょっとごめん。ああ、もう
抜けてくれたのも今の影映ったやろ。はい。あれだ、あれが浅田さんや、ここの旦那さん。うん、カメラが勝手に動いた。あ、うん、あのセーフモード入っただけだから大丈夫それ。うん、あ、抜けた。カメラ撮ってくれよ、よかったんだけど。あ、痛いよ、体が動かない、そんなにきついよ。ああ、葉っぱまみれ。もういいか、もう抜けたな、体抜けた。痛いよ、体が痛いよ。天使はこの格好が好きなんだって。どの格好？今この格好でよく。ああ、はいはいはい、あの肩幅広いあれね、お殿様みたいな格好の、こういう座り方なんだって。ふん、長時間座るのには向いてなさそうな姿勢ですが。いや、考えること、今いて、よいしょ、涙が出てきた。夜晩ではあなたが泣くのか。涙の種類は違うけど。涙が触ってくる、ほら、映してくれ。涙が出てるの、これ見て、きちんと映ってるか。涙がこれ出てるんだ。約束したんだ、約束は守らんとかんで。はい、ごめんなさい。もう払って、あの、はい、先に払いましょうか、ちょっと、くそ、コロコロがいる。携帯お前壊れてまうやねえかったわけ。これ以上壊れてくれんだからさ。たわけはワンチャン通じますよ。たわけものを。はい、ごめんなさい、見苦しいとこ見せて。今画面のとこで寝転がって、すいません。話は言います。浅井さんやったっけ。はい、浅井さんですね。はい、浅井さん、ここの店主、旦那さん、はい、旦那さんとの契約をして、今の現状を見たいと。何の？ここの。あ、はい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 。Now、あの、この今、あの、昔庭園だった、この庭だった場所の景色を。お主が言っとる言葉と、わしらが見とる景色はどう違うんじゃ。はい、どのぐらい違うのじゃ。だからお世話になったから、その分じゃあ僕がお体をお貸ししますという約束をしてんだけど、体に入れてそれをさせるのは俺にもちょっと負担が強いなと思って悩んでたんですけど、はい、お主たちが、わしらは姿を見せろ、結果を見せてくださいって言った時に、俺らわしらは見せたと。はい、でこっちはまあまあそうですけど、だったら今の現状を見させてくれと。で今ムイ君にも向こう、あちらを照らすのだと僕は説明。ああ、さっき僕が言ったっていうか、なんちゅうの、旦那さんが喋ったの。あ、だからか、なんか珍しい言い回しするなって思ったけど、うん、暗くて見えなかった。そうですね、あの夜ですからね。はい、でその明るいやつで照らしてほしかったらしくて、照らしてくれということを勝手に喋りやがったわけ。マジか、あれあなたじゃねえんだ、浅井さんなんだ。浅井さんなんです。声は俺だからどうしようもないんですけど、もうちょっと本当にハスキーっていうか、藤原竜也を想像してもらえれば、丁寧な、うん、丁寧な。ほんでその今の現状を見て、僕は寝込んだわけじゃない、ね、僕が寝込んだわけじゃなく、あの店主がショックを受けたという。はい、はい、あの心中をお察しするっていうか、うん、見ない方が良かったのでは説とらあるんだけど。そうです。なんて言いました、見て。は、こんなに変わり果てたのか、
そりゃそうでしょう。もう何百年経ってんだから。そうですね。400、500年経ってるわけですから。そう。500年も経ってない。400年ぐらい。まあ本当に。で、今はそういうもので ものが見えるのか。いろいろ聞かれました。そうですね。400年の間に技術も進歩しました。それは消えるのか。これ？そう。いつでも消えますけれど。そっか、当時はそういう松明とか地形のかがり火だもんな。消えないわ。そう。いや、常に火の番をしなければ火事になるもの。うんうんうん。約束は守りました。もうこれで勘弁してください。きつかった。もう本編なんか撮れると思ったんて。カメラ結果が撮れたでもいいだろって帰れって。浅井さんもだいぶへこんだろうしな、今のこれ見て。もうだいぶへこんだな。だから俺涙が出たんや。俺が出したんじゃないもん。ここの店主が涙を出した。涙を出てた。荒れ果てた姿を見て、変わり果てた姿を見て。そうだよね。さあ皆さん、ここでも多分あの黒い影が取れたで、これは、まあ証拠として見せます。皆さんにも見てもらいます。入ろう。登る。何を。まだあるの上登るやろ。でも目的地としては一応小谷城というか、その浅井夫婦のね、拠点があれなので。ほら、また入りたいっていう子がおるんやもん、そこに。私も見たいとか言うもん、やだ俺。あの、お市様、あの、さすがにそれは止めた方がよろしいかと思われます。勘弁してくれ、もうやだ俺。私も見たいって、見んでいいぞこんなとこ。それ、まさかのお市様が言ってるパターンじゃないよね。ちびっこだよね。子供が。お市様、全力で止めてください。あの、花畑見といた方が多分。いや、もうダメだわ、泣いとるで。ギャン泣きしとる。いや、涙をこぼしとる。え、見えたってこと。つまりこれが今の現状。俺が見せたんだもん。それは見えたやろ。あかん。違う、今の姿を見せてほしいっていう契約だもん、この景色をね。はい、うん。だから取りつかれるのは嫌なんだよ俺。ほんだから。だけど荒らしたよ俺。約束守ってねえや。はい。だから汚ねえな。そこをついてくるんや。足元見やがったの野郎。足元見やがったの。あの野郎って何って。いや、あの野郎っていうのは昔で言うとどういうんや。貴様。いか打ち首される。言葉が早すぎて何を喋ってるかがわからないって。ああ。ありがたいこと。また俺もダメだ。平行感覚になってきた。どこだここは。こっちだな。こっちか。